はいどうも皆さんこんにちは、はい、ちびハムツーリングのちびさんライダーとハムさんライダーです。せーのよろしくお願いします。今回の動画なんですけども、前回の動画と引き続いてですね、ハムさんがこちらの新しく買いましたシートのレビューをしながらの、動画になります。はい、ということで今回の企画なんですけども、ハムさんのバイクに乗るきっかけについてインタビューしていきたいと思います。はい、今初めて言いました。率直な意見をちょっといただきたいなと思って、事前の準備なしでね、ちょっとお伺いしておりますが、ハムさんはですね、結構前からバイクの免許を持っておりまして、中型の免許を持ってまして、大学生時代に中型の免許を取りまして、そこからビッグスクーターが好きやったよね。そうです。はい。てか当時流行ってたんですよ。なるほど。まあ、ビッグスクーター。なるほど。ビッグスクーターが流行りだったということで、ハムさんビッグスクーターにずっと乗ってたんですけども、はい、じゃあまずそのきっかけについてお願いします。きっかけはずっと乗りたかったんですよ。なるほど。バイクには二輪には乗りたいと思ってた。二輪には乗りたいと思ってて、車よりも昔からバイクの方が好きで。なるほど。車はそのギョーちゃんマンすごい興味ありますけど、そうですね。ハムさんはなくて、でバイク好きになったきっかけは仮面ライダーです。仮面ライダー。はい。初でも仮面ライダーです、本当に。仮面ライダーの何やったかとか覚えてないんですけど、バイクがかっこいいなと思って、子供の頃から、かなり幼少期の頃から、そういうなんか本とか見て、図鑑とかこう開いて、バイクの名前とか言ってたらしいんで、ああ、なるほど。それきっかけやと思います、多分。めっちゃ遡ったら。で、うち家が厳しいですよ。そうですね。はい。なんで、そのバイク絶対あかんと。うん。もう乗ったらお前感動やでぐらいの感じで言われてたんですよ。で、大学の時に、一人暮らしすることになって、自由じゃないですか。そうね。自由を手に入れたわけですよ、僕は。なるほど。ほんじゃやりたいことでもやるかみたいな感じやって、日々ダラダラ過ごしてたんですけど、ある時に友達がバイク乗ってるのを見て、じゃかっこいいなと思ったんですよ。で、それが乗ってたのがビッグスクーターだったんですよ。なるほどね。で、そいつが乗ってたのがスカイウェーブ。スカイウェーブ。鈴木のね、スカイウェーブっていうの乗ってて、当時ね、青いボディですごいなんか流行ってたんですよ。なるほど。で、フォルツァっていうバイクとかね、ホンダのね、ビッグスクーターでいうと。で、ヤマハの方からマジェスティっていうのが出てたような時代やったんですよね。かっこいいなと思ったのと、みんなほんまそれをカスタムして乗ってて、で、かっこよかったんですよ、その感じが。なるほど。はい。もっと不純な理由なんですけど、男の方はわかると思うんですけど、モテなかったっていうのはやっぱありますよね。はい。だそうです。はい。やっぱそのビッグスクーター乗ってるやつかっこよく見えたっていうのもあって、若いっていうのもあったんで、じゃあビッグスクに乗るかということだったんですよ。なるほど。で、アホなんで、ハムさん当時、ものすごいアホなんで、敷地内でちょっと乗らしてやっつって、で、私有地とかで乗らしてもらってたんですよ。なるほど。ほんまにちゃんとした私有地で、危ないからね。でもね、すごい行動でなくなって、なるほど。若気の至りでちょっと出てしまいそうになった時に、その友達にむっちゃ怒られて、そうやろな。お前も大人やぞと。ね、当時言うて、18、19とかですけど、お前も大人やぞと。法律違反はすんなと。ダサいぞと。いうことで僕は免許を取りに行けって言われたんですよ。なるほどね。で、分かった。じゃあ、そうやって言うんやったらやっぱ行くわって言って、そうやって行くは何もないんですけどね。当時、それぐらい変な感じだったんですよ、なんかね。免許取りに行ったら、なんかお金が足りなくて、車の免許は当時持ってたんで、バイクの免許取るのにね、10万かなんか15、12、3万ぐらいかな、多分言われたと思うんですよ。なんかお金がその2、3万がなかったんですよ。ああ、なるほど。で、僕、人からお金借りるの絶対嫌で。それそうだな。ましてや友達とか借りれないじゃないですか。なんで、じゃあバイトしてお金貯めようと思って。で、また来ますわみたいなこと言ったら、なんかね、これちょっと記憶が、覚えなんですけど、開校何十周年記念かなんかで、すいません、今やったら半額で行けますみたいな言われたんですよ。それはめっちゃいいね。そう。で、6万円ぐらいですみたいな感じになって、財布見たら手元に6万あるわけですよ。なるほど。これいけるやんってなって、で、取りに行った。それがきっかけということですね。きっかけですね。はい、バイク乗るきっかけはそれですね。はい。長々と話しましたけど。はい。バッサリ切っておいてください。中型免許を取るきっかけっていうのは、友達のビッグスクーターがかっこよくって、自分も乗りたくなったと。はい、あとたまたま免許取れる価格になったっていうのが大きかったですね。なるほど。教習所の開校何周年かで教習所にかかるお金が半額だったというところも大きな決め手だったということですね。ハムさんはそのビッグスクーターに憧れて免許を取ったわけなんですけども、最初のスクーターは一体何だったのか聞いてもよろしいでしょうか。名前ですか。はい。ホンダのフォルツァですね。
ホンダのフォルツァ。はい、MF-06 後期ですね。めちゃめちゃ覚えてますね。に乗ってました。それも見た目がかっこよくて。見た目です。ああ、そう。見た目がかっこよくて、当時ね、何が流行ってたかっていうと、例えばこれやったら、こうシールドがあるじゃないですか。ありますね。風よけじゃないですか。うんうん。こんなもんいらんわと。スクーターにもついてるんですよ。うんうん、ついてますね。これをなしにして、まるで丸坊主みたいな感じのね、フェイスがあるんですよ。顔がね、あって、ビッグスクーターの顔があって、そこを変えたりとか、ステップをね、なんかちょっとフレームの入った、こんな、今思ったらね、かっこ悪いですけどね。当時はすごいそれかっこいいと思ったんですよ。なるほど。フレームに変えてみたりとか、で、このグリップのところをね、ベロアに変えてみたりとか。ベロア。なるほど。雨降ったらどないすんねんっていうの全然考えてなかったですけどね、ピッチョじゃないんですよ。はい、そんなに変えてみたりとか、いろんなことしましたね。はい。まあカスタムを楽しんでたって感じなんですかね。そうです。本当にもうカスタムもとにかくひたすらやろうと思って楽しんでたっていう感じですね。あとやっぱりチャリ乗りをしたいっていう憧れがすごい強かったですね。はあ。先ほども言ってましたもんね、モテてるだか、なんかモテるだか。そうです、そうです。本当になんかね、モテてるやつは、なんか持ってるアイテムの一つとしてビッグスクーターみたいな時代があったんですよ。なるほど。本当に全盛期で、多分僕がハマった時代って、ものすごい流行って、その各雑誌とかでも、カスタムスクーターっていう雑誌があったりとか、もういろんなメディアとかでも取り上げられてて、著名人の方でもね、普通に今ビッグスクーター乗ってらっしゃる方もいらっしゃるんで、なるほど。そういう流行った時代。流行りに乗っかったっていうのがありましたね。なるほど。ちょっと座りますな。はいはいはい。長丁場ですね。よく。はい。ちょっと下からのアングルになりますけども。じゃあですね、今乗ってるバイクはもちろんミッションのバイク、おまけにツアラーとかスポーツタイプのバイクも持ってるわけなんですけども、ビッグスクーターからこちらに乗り換えた理由っていうのは何なんでしょうか？まず一つ目が環境が変わった。環境が変わった。はい。その大学を経て社会人になりまして、社会人になってその通勤するのってもう電車ばっかりになったんですよ。ですね。で駅もそんな別に遠くなかったんで、言ってそのバイクに乗る頻度っていうのがもうほとんどなくなっていったんですね。なるほど。で当時フルローンで建てたんですけど、年月も経っててローンも終わってるんで、じゃあもう僕はバイクに乗らんなと思って、ほんで車に変わったんですよ。なるほど。燃費重視の、まだ全然20代の若い時ですけど、珍しく燃費重視で行こうかということで、余計もうバイクも乗らなくなったんで、バイクいらんなと思ったんで、バイク乗らなくなったんですよ、そこから。なるほど。通勤とか通学に使ってたんですかね。です。はい。なるほど。で、そこから約10年ですよ、だから。乗ってないですよ。丸々本当に全然乗ってなくって。だからバイク乗ってた期間っていうのも3、4年なんですよ。あ、そうなんだ。ビッグスクーター乗ってた時期っていうのは3、4年なんですよ。そうなんだ。そうです、そうです。でも免許取ったのは19とか。もうだって10年は軽く経ってるわね。経ってますよ、はい。じゃあ取ってすぐは乗ってたけど、まただいぶ乗らない期間があったんだ。そうです、そうです。だから本当に10年ぐらい乗ってないですよ。あ、そうなんだ。それは知らなかった。乗ってないんです。ジャスト10年ぐらい乗ってないんです。で、その時にミッションに乗ろうっていう前に、もう一回、なんかその僕の中でブームが来たんですよ。なんかこう、ビッグスクーターブームみたいなのがあって、また乗りたいなと思ったんですよ。で、きっかけはやっぱ YouTube ですね。なるほど。YouTube 見てたら、やっぱそのバイクで検索するじゃないですか。そしたら今っていろんな情報が手に入って、当時はそんななかったんですけど、そういう情報が手に入ったんで、バンバンこう見てたんですよ。そしたらどんどんバイク熱みたいなのが高まってきて、もう一回復活してきて、よっしゃこれ乗りたいなと思って。で、メルカリでバイク買うたんですよ。わお。メルカリでやばいや。中古の、そう。みんなね、多分ね、これ物によるんですけど、メルカリで10万円台のバイクとか買わない方がいいです。なんか遊びじゃないけど、なんかちょっと足が欲しいなと思って、近所コンビニとか行くのにちょっと足欲しいなと思って、環境も変わってるし、またね、新しい環境でまた行ってるから、ちょっとバイク乗ってふわっとこう風感じたいなみたいな、またハンヘルで乗ってみたいな、なんかちょっといろいろ思ってたんですよ。当時思い出したいなと思って、おっさんが。なるほど。で、メルカリで10万円、12万円ぐらいかな、もろもろ込みで。ホンダの、ごめん、嘘。ヤマハのマグザムっていうバイクを買ったんですよ。ほんなら、こいつがやばくて、途中で止まるんですよ。エンジンが。そう。で、なんかその整備出してますとか書いてあるんですよ。で、僕、これね、結構動画では賛否両論になると思うんですけど、何も知らなかったんで、その仕組みとか。例えば、なんかここの名前が、これグリップとかは知ってますけど、なんかそういう各部品の名前とか、知らなかったんですよ、あんま。カムシャフトがどうのこうのとかも知らないし、エンジンが DOHC の何バルブでとか全然分からなかったんですよ。興味なかったんですよ、そもそもが。見た目だけなんで、そう。乗れたらええなぐらい思ってたんですけど、
乗れなかったんですよ、それ。ちょっと走ったらエンジン止まってで、ある日商業施設から右折してね、こう出ていこうと思った時に、僕はこう右折しに行く時にこっちは直線で来るんですよ、直進で。この右折する瞬間止まったんですよ、一回。でもこの人めっちゃびっくりするじゃないですか。今僕車もね、乗りますからめっちゃ怖いの分かるじゃないですか。ギャーって急ブレーキかけてめっちゃ罵声浴びせられて、乗るんやめたんですよ、それで。なるほどね。これはもう乗られん、あかんわと思ってちゃんとしたバイク買おうと思ったんです、とりあえず。でもやっぱり漠然とやっぱビッグスクーターやなと思ってたんですよ。だって乗ったことないから。わかります？要は教習所行ってずっとミッションで乗ってて、CB400 でしょ、スーパー4、で練習してて、それ以来要はミッション乗ってないんですよ。だからもう乗れないっていう感覚しかないですよね。なるほどね。でもミッションもええかもなみたいな、でもどんくさいしな、こけたら嫌やなとか、なんか事故りそうやなとか思ってたんですよ、いろいろ。でも YouTube 見てた時に、ある時ね、納車動画が誰やったかな、なんていう人かちょっと忘れちゃったんですけど、YouTuber のなんとかさん、男の人がめっちゃかっこいいバイク乗ってて、真っ赤な、これなんやろってなったら、それがあれやったんですよ、CBR250RR やったんですよ。なるほど。これめっちゃかっこいいってなって、もちろんミッションって分かってたけど、あ、これやったら俺乗りたいなって、その時のその当時のフォルツァぐらいの衝撃がやってきたんですよ。なるほど。うわ、これは絶対欲しいと思ってミッション乗ったっていう感じですね。なるほどね。ということでございました。ハムさんみたいにね、なんかリターンっていうんかな、リターンライダーっていう方も多いと思いますので、皆さんのエピソード、こういう理由で、リターンしてきましたよなんていうエピソードもいただけたらななんて思います。はい、ということで今回の動画はこれで以上です。終わりなのね。はい、終わりでございます。はい、ありがとうございます。結構ね、長い間喋ってますので、バッサリ切りますけれども、結構ね、長話でしたので、今回はこれぐらいにしたいと思います。ということで以上、ちびハムツーリングのちびさんライダーとハムさんライダーでした。せーの、バイバーイ。